が拾ってきたこの超長い枝、湖に投げると水じゃない滝つぼに投げるとどうなるのか検証します。いくぞ、せーの、よいしょ。さあムサが1番にしちゃってメイちゃんが2番、泳いでシュシュも投げて泳いでいる。アイリスは陸で待つ構え、ヘルメットも陸で待つ構え、アウラさんは痛かったな、翡翠はな。ムサあ、ちょっと痛いな。アイリスの顎は削る。はい、上手。はい、行こう。オッケー。はい、痛い。はい、2回目いくよ。はい、1、2の3。さあ、メリちゃんは取って、まさしもキャッチ。そして、シュシュが青し、アイリス、ヘルメットはね、違うな。ハン君は、パパの背中。ヘルは違うんだな。メイちゃんそろそろ怒っていいと思うよ。マリンちゃんも参戦。マリンちゃんが枝に興味を持ち始めている。だんだんね、ちょっと涼しくなってきてるからね、もうそろそろ水遊びができなくなるなと思いつつも、まあカンカン照りですわ。暑いね。まだまだ遊べるかな。10月ぐらいまでこんな感じで遊べそうだね。やっぱ日が落ちるのは早くなっちゃうね。もうだいたいね、7時ぐらいには暗くなっちゃうから、涼しい時間でのね、遊ぶのができなくなっちゃうな。はい、オッケー。痛い。長い枝はね、足に来るからな。はい、オッケー。よいしょ。アウラの子だな。サンちゃんもね、そうな。よし、行くぞ。1、2の3。武蔵が速い。
よいしょ。はい、行こう。